令和3年秋季俳句講座第2回を開催いたします。司会を務めます江口瑠璃と申します。どうぞよろしくお願いいたします。本俳句講座は新型コロナウイルス感染症拡大予防のため今年度より動画配信で行っています。秋季俳句講座は私と季語というテーマで、本日はその第2回目、寒霞雅美先生をお招きしてのご講演でございます。はじめに俳人協会野村健三理事長よりご挨拶を申し上げます。皆さんこんにちは。俳人協会の野村でございます。本日は令和3年秋季俳句講座をご視聴いただき誠にありがとうございます。秋季俳句講座は私と季語というテーマでご講演をいただいておりますが、前回の鈴木茂雄先生に続き、今回は秋主催の寒霞雅美先生に私の親しんできた季語たちという演題でお話をいただきます。先生の先師である石原安香先生のことなどもお聞きできるのではないかと思います。俳人協会理事の寒霞直美さんは今日の講師雅美先生の弟様でございます。それでは寒霞先生、よろしくお願いいたします。続きまして、本俳句講座担当今井誠理事より本日の講師寒霞雅美先生のご紹介をさせていただきます。秋季俳句講座2回目でございます。今日は寒霞雅美先生にご講演をお願いをいたします。先生には私と季語というテーマの中で、私の親しんできた季語たちというテーマでお話を賜ります。先生は1956年に茨城県古河市にお生まれになりまして、その後東京大学文学部仏文科を卒業なさいまして、大学時代は東大学生俳句会に参加され、山口清村、小佐田哲夫、有馬亜紀人の3先生のご指導を受けていらっしゃいます。1978年に石原安香主催の秋に入会されまして、その後副主催を経まして2006年に主催に就任されております。第74回現代俳句協会賞を受賞、俳人協会の参助会員でもあられます。現在は秋主催天意特別同人、また現代俳句協会副幹事長広報部長、さまざまな役職を歴任されております。これまでに出版された句集をご紹介申し上げます。光人、光の塵と書きます。意中の海、青小玉、タブの木、悪敷の幕、天寿、無二、最後の句集は2018年にお出しになっております。先生、一つよろしくお願いをいたします。大変お待たせいたしました。私の親しんできた季語たちと題しましての寒霞雅美先生のご講演でございます。最後までご視聴くださいますようお願いいたします。皆さんこんにちは。俳子秋の主催を務めております寒霞雅美と申します。私の出身は茨城県南西部の古河市です。中学の時の国語の先生が阿久津三郎先生で、第4回の俳句研究賞を受賞された俳人でした。牧達夫さんと言います。
で、これが俳句を始めるきっかけになりまして、後に大学に入って新しい先生仲間に巡り合って、俳句に本格的にのめり込むようになりました。私の死刑は2つあります。1つは秋の石原八塚ふばさみふさえ、まあ、2人とも雲母の飯田打骨家ですけれども、若い時に三好達治に文章や現代詩を学んだところが遺職です。一方で東大学生俳句会の流れから夏草系の山口清村、小佐田哲夫、有馬明人に師事しました。後に清村先生亡き後、天井総監とともに有馬明人に学びました。私自身は学生時代からこの2つの流れの中で先輩たちや友人たちと俳句を学び続けてきました。さて本題に入りましょう。本日は実作者の立場からこれまでの約45年間の俳句生活の中から私自身に深く入り込んできた季語とどのように接して楽しんできたか、自分の俳句感がいかに深まっていったか、特に先史の影響を受けながら長年親しく接してきたいくつかの季語の世界をオムニバス風にお話ししたいと思っています。今日はこのような流れでお話しさせていただきます。第一部は季語と先史への思いと題して、拳、滝桜、能前歌をそれぞれ取り上げます。第2部では季語とロマンと想像力と題して天の川、白夜を取り上げます。そして最後に第3部として故郷の季語を深めると題して足の焼き、まあ、吉焼きを取り上げたいと思います。私の好きな季語には今は亡き恩師の俳句に出会って親しみを覚え、そこから好奇心を募らせたものがあります。まずはそれらの中から3つの花の季語を取り出し第一部としてお話ししたいと思います。まず拳です。この拳の花はたまたま私が撮影したんですけれども、目の前の小さな公園に咲いています。20年も住んでいる間にいつの間にかこんな大きくなり、豪勢に花をつけるようになりました。私は特に咲き始めが好きです。拳の清冽な白い花びらが都市生活の目と心に移って洗ってくれます。この2つ三好達治の詩を取り上げます。春の岬、旅の終わりのカモメドリ、浮きつつ遠くなりに行けるかも。春の岬、旅の終わりのカモメドリ、浮きつつ遠くなりに行けるかも。もう一つは山並み等にという詩です。山並み等に春は来て、拳の花は天井に、雲は彼方に帰れども帰るべしらに小ゆる道。山並み等に春は来て、拳の花は天井に、雲は彼方に帰れども帰るべしらに小ゆる道。まあ、私の初めての一人旅はですね、実は大学2年生になる春休みでした。なぜか福井県の三国町の東尋坊を訪ねてしまいました。後で知ったんですけど、そこは自殺の名所だったんですね。で、ただ私自身は知らなかったもんですから、まあ、穏やかな春の海に見とれて何時間か過ごしていました。で、ここで出会ったのがこの三好達治の春の岬の詩碑でした。やがて東京に戻り、浅草の仲見世通りの奥へ家庭教師に行くことになりました。仲見世通りの雷門の入り口に清水屋書店があったんですけども、そこの主人が伊藤王若さんという雲母と秋の同人でした。
最初は、雲母を購読していたんですけれども、数ヶ月後、林亜紀と石原八塚を勧めてくれました。ちょうどその頃、石原八塚が角川の俳句の雑誌に大作を発表したのを読んで、すぐに亜紀の句会を訪ね入門させていただきました。林亜紀を初めて知ったのは、読み始めて知ったのは、八塚が達治を研究し支持し、三国の東尋坊で出会った三国の東尋坊で出会った三好達治妃の建立に尽力したということでした。その当時、私自身すでに三好達治のファンでありましたから、その縁に驚いて大変嬉しく感じました。八塚の評論随筆を読むと、三好達治の詩もしばしば引用されていました。でその中に、次の詩、山並み等にもあったんです。いつの間にかこの広やかな時空の四行詩が、私の拳の花の、原型、プロトタイプですね、になってしまいました。当時私自身は、理系から文系への転部を思案中でした。期待と不安の中で、拳の花に励まされながら進むしかない心境は、当時の自分自身そのものだったのです。次に石原八塚の句を挙げてみます。拳咲く貝の彗星まっしぐら、拳なる空の飛沫を浴びながら、月夜なる千樹の拳吹かれ立つ。一句目は、秋田にて八句と前書きのある中の第一句です。山海に大きな拳の木が花を吹き上げるように咲いているんですけども、その近くを川の水流がまっしぐらに勢いよく通り過ぎていきます。単純化された構図で大変ダイナミックな句です。二句目は、秋田の一連の作とは別日に読んだ拳の句です。当たりのもの一切が省かれて、花の盛りの大きな拳の木が中空に伸び上がるように浮かび上がって、天から光のシャワーを浴びているような錯覚に陥ります。空の飛沫というのは、多様な解釈がありましょう。虚の部分を含んでいます。3句目では、月光の下に大木の拳が風に吹かれています。膨らんだつぼみとも受け取れますけれど、私は花でも良いと思っています。千樹とは、微笑を含んだ虚の部分でもありますけれど、風に抗いながらも月光に照らされて、みずみずしい光を返しています。でこうやって見てくると、八塚は実はもちろんのこと、感じ取った虚の部分をも織り交ぜて、みずみずしい拳をダイナミックに読んでいると思います。次に、拙い私の句を一句だけ挙げます。マナウラを叩く拳や達治の木。私はというと、毎年、拳の花が咲き始めると先にご紹介した達治の拳の詩を思い出します。昔は結社秋の4月の中央区会では、達治記、これ4月4日なんですけれども、三好達治記を収していました。何しろ石原八塚が、三好達治の研究、あるいは全詩集、全集などの編纂に身を捧げていましたし、三好達治の薫陶を直接受けた同人たちもいましたから、自然とその日は特別な日だったのです。その折には何人かあらかじめ指名された人が達治の詩を朗読しました。私自身も頑張って拳を読んでいますけれど、まだ先人に届かない句ばかりです。でも拳の花は自分の行く手に達治や八塚から引き継ぐ精神的なしるべの天井の花であり続けると思っています。
2つ目は、滝桜です。これは福島県の三春にある大きな桜ですね。いつの頃からか、気がつくとこの滝桜へ通い出していました。桜は、古木を読むものだという八つ間の教えに従ったのかもしれません。毎年晩春に訪れるようになった巨大なしだれ桜です。三春の滝桜は、江戸彼岸景の紅しだれ桜で、大正11年に国の天然記念物に指定された桜の第1号です。樹齢は推定1000年以上、巨大な老樹です。この滝桜で忘れられない光景があります。ある朝、早く到着して桜に近づいていくと、すでに花の客がいました。腰の少し曲がった80から90歳くらいでしょうかね、老婦人が、桜から少し離れて杖をついたまま動かずに滝桜を少し見上げてじーっと眺めていたんです。それは何か何一つこう飾らず自然で、仙人のような風采でした。私自身1時間ほど桜の木の周りをゆっくりこう眺めながら歩いて戻ってきたんですけれども、彼女はまだ同じ姿勢でその時桜に見入っていました。多分近くに住んでいて毎年この桜を訪ねては自分の越し方を振り返り、桜と対話をして桜の命を深く吸い込んでいたのかもしれません。私自身は、古木の桜の見方をこの老婦人に教わった気がいたしました。で、私の句ですけれども、光る巨の上に巨のある滝桜、光る巨の上に巨のある滝桜、一息に鳥の抜けたる滝桜、一息に鳥の抜けたる滝桜、滝桜落ちくる光声流す。私自身はこんな句を読んでいました。滝桜は外側から見ると、怪しい巨人のようにも見えるし、朝日を返す地母神のようにも思えました。さらに一昔前はまだ柵がなかったんですね。なのですぐそばまで行って直接幹に触れたり、木の下から桜を見上げることもできました。そうするとしだれ桜の花びらが本当にこう滝のように降り注いできたり、頭上をこうさらさらと流れていったりするかのような、そんな不思議な錯覚に襲われたんですね。で、幹に近づいて見上げるとぽっかりとこう上に光のうろがあって、さらにその上にまた光のうろがあるような印象を受けました。実はこの滝桜は、平成17年に、大雪で枝が十数本折れるという、被害に見舞われたんですね。で、昔はですから今よりももう一回り全体がこう高くて大きく感じられた、そういう滝桜でした。で、次に、石原八つ香の滝桜の句をご紹介したいと思います。コブの幹抱けば虚空や滝桜、コブの幹抱けば虚空や滝桜、空渡る影楼のあり滝桜、空渡る影楼のあり滝桜。この第一句目はですね、老樹なんで、幹がこうコブのようになってるんでしょうね。で、コブの幹というのは老樹とでも言えるかのような、奇怪な桜の表情を伝えます。その幹をこう抱いてみると中は空洞になっていて、その空洞は虚空、空へ開いているという意味かもしれません。あるいはもっと直接的に、桜の老樹の幹を抱いてみたら上の方に、虚空の広やかさを感じたという解釈もあるかもしれません。いずれにせよ垂直性の強い視線に虚空を感じた後に
桜の花びらが滝のように注いできます。視線の上昇と下降が、一句のうちに読み込まれているという句です。しだれ桜なればこその立体感あるいはダイナミズムだと思います。二句目、写真のように、この滝桜は斜面になった畑の中頃にこうそびえ立っているんですね。でこの斜面の一番奥の方は上はもう土手になってます。すなわち今度逆に斜面の下側から土手の方を見上げていくと、滝桜のてっぺんあたりにちょうど土手の線が来て、そこに陽炎が渡っているようにも見えるだと思います。でそれを、空渡る陽炎と呼んだのかもしれない、そう考えるとなかなか面白い構図であるしアングルであると思います。しかしこの句はその実景を知らない方がかえってダイナミックな印象があるんじゃないでしょうか。すなわち、濃い陽炎が空を渡っている、そういう中空があって、そこからしだれ桜の花びらが流れ落ちてくるというような情景ですね。いやむしろ滝桜を仰いでいるうちに、桜の花びらが滝のように流れ落ちてくるという、そういう幻想あるいは幻惑、そういうものを読んだのかもしれません。でその時に空に陽炎がこう感じられたっていうのはね、そういう解釈です。言葉から想像できるこの詩的変容というのを私は良しと考えています。実はこの句は、25年ほど前になりますけれども、平成8年、クリステン・デミングさんという、当時駐日、米国公使夫人、後にアメリカに帰られて米国の俳句協会の会長になった方ですけれども、この方をお誘いして秋の吟行会を開いたんですね。その時の作です。この時は東京からバス2台を仕立てて三春まで行きました。で時期的に少し早かったんですけどね、三分咲きぐらいにはなっているだろうと期待して行ったんですけれども、到着してみると予想は見事に裏切られました。三分どころかようやく、一輪二輪開いている有様、幹事としても困ったなとちょっとハラハラしてたんですけれども、八塚先生とデミングさんを見ると二人はその一輪二輪をこう手に触れながら、にこやかに談笑していたんですね。でその時に、ああデミングさんって日本人以上に俳人だなって内心嬉しく感じました。そんなことを、昨日のことのように思い出します。八塚先生、八塚はですね、この翌々年に亡くなります。だから八塚にとっても最後の良き思い出の一つだったのかもしれません。こうやって見ていくんですけれども、この国見る滝桜の風景というのは八塚の主観あるいは心の目と言ってもいいかもしれませんけれど、それを通して描かれてデフォルメされ、詩的変容を遂げたと言ってよいかと思います。三つ目は能然花ですね。能然の花、中国原産のつる性の植物で古くから観賞用に植えられている花ですね。まず私の句を二つ先に申し上げてしまいましょう。能然の唇雲へフレントス、能然の唇雲へフレントス、能然や天辺になお道の歌、能然や天辺になお道の歌。日本国語大辞典第2版の能然の項目を見ると、近代の用例として、森鴎外のイタセキサリス、明治42年ですけどね、の一文が引かれています。それはどういうことか、文章かっていうと、能然の燃えるような花がムラムラと咲いているというものです。高々とこう這い上る能然花を一般的に見れば、この森鴎外の一節のような、情熱あるいは、恋心の化身のようにも感じられるかもしれません。私のこの句も、この情熱に近いものが、心の奥にあったように思います。
我々の人生も道の歌を求めて高みを目指しているのかと思われます。で次に石原八塚の句ですけれども、能前歌で私にとって思い出深いのはこの句です。現象の長塚隆の能前歌、現象の長塚隆の能前歌。茨城県石毛町国章と前書きがあります。で石毛町というのは現在は常総市なんですけれども、私の故郷の茨城県古河市から比較的近いところなんで親近感も湧きます。でまた歌人で小説家の長塚隆の生誕の地でもあります。長塚隆といえばおのずから小説の土の舞台を思い出します。中学校の夏休みにひたすらこの小説を読んだ思い出も深く残っています。で能前の花の見事さというのはこの長塚隆の生家のものに接して初めて知ったと言っても過言ではありません。私自身が実際に訪ねたのは石原八塚が訪ねた36年後です。平成23年のことでした。もうその折には柿の木はさらにとてつもない大木になっていて、その体重を絡め取るように能前の花が天まで登っていました。柿の木というのはものすごく大きくなるんですね。これはびっくりしました。で現象というのは幻と思われるほどの眩しい生命感、そしてやがては幻になる生の姿というぐらいの意味かと思います。長塚隆は難病を発し37歳で夭折したんですけれども、この幻想的とも思えるほど、高々とこう這い上がる能前の花に長塚隆の短命を重ね合わせたのではないかと思います。次に不破佐美夫妻の句を出しましょう。実は能前歌をずっと読み続けたのはこの八塚亡き後の秋の主宰を継いだ不破佐美夫妻でした。大正3年生まれで100歳まで俳句を作り続けて99歳の時に蛇骨賞を受賞して話題になりました。不破佐美さんの能前歌には、人とこの世の別れって言いますかね、そういう心持ちを反映させた句が多いのが特色です。で読んでみます。能前歌別離の思い湧くごとし、百万里の能前捧げ送り盆、木計の能前入れて缶を閉ず、能前の いとまごい先等余りですね。でこの能前の極めつきの句が次の句です。後世に残る名句だと思いますけれども、能前のほたほたほたりほたえじに、能前のほたほたほたりほたえじに。ほたえるっていうのはふざける、戯れる、じゃれるなどの意味です。一句の前半は、花びらの落ち方の形容かと思いますけれども、下五に至ると人間の死、あるいは人間の死に様に思いが至ります。この流れが何ともゆったりとしています。情熱的に天辺まで咲き上った能前の花はやがてほたほたっとこう笑うように戯れるように落ちながら、最後はほたりとほたえじにおするかのようにこの世の生を閉じることになる。能前の落下の情景がいつの間にか作者が望む死の在り方を映した心象風景に成り変わっているとも言えます。音律的な趣向をこう尽くしながら、全体としては恰幅ある名品となっていると思います。一見言葉遊びで戯れたように思いますけれども、実は深く内心を見つめた句になっているのが見逃せないところだと思います。このように不破佐美さんの能前歌の句は笑いを含んだ内面風景のほたえじに、
季語の本質を熟成させて深めたのではないかと言えると思います。さて、これら、こぶしの花、滝桜、能前花は、戦士との思い出の中で育ってきた季語です。これらの季語は、これからも自分自身はもちろんのこと、結社の秋の中でも大事に育てていきたいと思っております。次は、第2部に移ります。今度は季語の中で、やはり戦士からさまざまに吸収したものの中から天の川と白夜を取り上げてみたいと思います。それぞれにロマン性があり想像力をかきたてられる広やかな季語だと思います。でまず天の川です。天の川の言葉は万葉の時代からありましたけれど、現代では七夕とは離れて、天体現象として歌われている傾向にあると思います。ある意味では想像力を用いて新しい物語を生み出せる柔軟性もありそうです。荒海や佐渡に横刀天の川、荒海や佐渡に横刀天の川、場所ですね。天の川、土刀のごとし人の知恵、天の川、土刀のごとし人の知恵、加藤周村。かの世より光を引いて天の川、かの世より光を引いて天の川、石原八塚。まあ、3句だけ取り上げてみましたけれども、よく知られた荒海屋の句は、流人の島佐渡への挨拶句です。まあ、順徳上皇、日蓮、日野助友、世阿弥をはじめたくさんの人が佐渡に流されました。2句目の、加藤周村の句も好きです。押し寄せてくる天の川に対して、地上にはあふれるほどの人の死というものが思い浮かび、立然とします。石原八塚の句は最初お話ししました東尋坊の三好達治の私碑の近いところに後から句碑として建てられました。彼方からこの世へと光を引いてくる天の川が心象風景として描かれています。次に有馬明人の天の川を見てみます。ちょっと読んでみますね。銀が傾くピラミッドへの石畳、銀が傾くピラミッドへの石畳、天の川棒たり洋館鼓動なる、天の川棒たり洋館鼓動なる、青青と氷河に続く天の川、青青と氷河に続く天の川、山を裂き銀河へ迫りゆく黄河、山を裂き銀河へ迫りゆく黄河。まあ、たまたま中国の句が多くなりましたけども、有馬明人の句はいずれも世界各地に取材して、客観写生的に読んでいます。古代にも及んで悠久な時間の中に歴史やロマンを感じさせます。2句目の洋館というのは、西の方洋館をいずれば個人なからんという、まあ、王位の漢詩ですけどね、で知られる古代シルクロードの石書跡です。敦煌の南西にあるそうです。でこの、天の川を天体事象として客観的な捉え方をして読んでいるのが、有馬明人の季語の特徴だと思います。今度は、私が読んだ句を挙げてみます。ほの見えて響きは胸に天の川、ほの見えて響きは胸に天の川、人巡り流れてきたり天の川、人巡り流れてきたり天の川、なお砕け継ぐ音利用の天天の川、失礼しました、なお砕け継ぐ音、なお砕け継ぐ音利用の天の川、天の川下りというに行くうねり、天の川下りというに行くうねり。
私自身も天の川はよく読みます。天の川は私にとっても古代の人が物語や神話を作ったように想像力を刺激してくれます。一句目はずっと天の川を眺めているとこんなふうに感じました。二句目は天の川が大きな輪をなして天井をぐるぐると巡っているようなイメージを描いてみました。三句目は実際にこれはリオのカーニバルの前夜ですけれどもクルーズ船のデッキから天の川を眺めた時のものです。リオデジャネイロっていうと南緯22度54分なんですけれども、まあ、赤道からちょっとね南に行ったところです。天の川に見られるその黒いちょっと黒い部分とそれから爆発のような部分というのがあるんですけれどもそれが非常にこう生々しく見えて印象的でした。でこの時、南十字星とか、まあ、カノープスと呼ばれている老人星ですね、これを初めて見ました。こういう非常に印象的な天の川を の観察の時でした。それから4句目は、かなり大胆に、天の川下りという物語を作り出しました。小舟かボードにでも乗って天の川下りをしたらうねったりくねったりもあるでしょうけどね、視野も広々として豪快で爽快だろうと、これが61歳の遊び心でした。でさて最後に打足になりますけれども、皆さんご存知かもしれませんが、天の川は実は川ではないんですね。天の川というのは太陽系を含む銀河系宇宙、まあ、天の川銀河と言いますけどなのです。で我々が天の川と呼んでいるのは天の川銀河の渦巻いた円盤を真横から見たそういう風景なんですね。で地球のある、太陽系はこの渦巻きの端っこの方に位置しているんで真ん中がちょっと膨らみますけどもこう帯のように、天の川が見えるということになるだそうです。こうやって見ていって、まあ、私自身この季語の天の川については有馬秋との正当性に学びながらも想像力によって新しい物語への可能性というのを新しいイメージを加えながら探り続けたいと思っています。二つ目は今度白夜ですね。ここにあるのはこれ角川文庫の表紙ですけれども、昭和33年に初版で令和3年に93版を重ねているというある意味でベストセラーですね。で白夜というのは、真夜中になっても薄明るくなっているかあるいは太陽が沈んでも暗くならない現象というのを言います。この角川文庫の表紙の白妙に包まれた物憂げさといいますかねこのイメージも当初の白夜の一つかもしれません。で実は、白夜は20世紀になって登場した季語です。で本来は白夜と呼んでたんですけれども現在は白夜とも多く読みます。ドストエフスキーが白夜を書いたのが1848年でした。これはもうご存知の通り、白夜のサンクトペテルブルクを舞台にして、無双的な孤独な青年と一人の少女ナースチェンカとの感傷的な物語ですね。で日本語としての白夜の語の由来というのはどうやらこの小説を双葉亭四迷が直訳したにその時に初めて白い夜白夜と言ったようなんですね。まだこれは確認が取れてないんですけれどもそういう説があります。で翻訳は多分明治41年か42年頃だと思います。で今度は北原白秋という歌人がいますね。で霧の花という大正2年に出した歌集があるんですけれどもこの中で、北原白秋はこの短歌の前書きにですね、ロシアの白夜にはあらねどもとごめんなさいこれは白夜ですねこの頃、ロシアの白夜にはあらねどもというように白夜という
言葉を用いています。で続く短歌そのものはですね、悲しきは気まぐれ心よいの間に朝の風立ちかなかなの泣くというものです。戦後になると今度はヴィスコンティの映画でね、白夜というものが昭和32年に出ます。でさらに、昭和40年代になると森重久弥の、知床旅情ですよね、遥か国後に白夜は明ける、そこから白夜という読みが広まっていったというふうに言われています。で、白夜の句を実際に引いてみます。まず山口清村系の句を出してみます。我が発る森のホテルの白夜、我が発る森のホテルの白夜なる、我が発る森のホテルの白夜なる、山口清村、幽閉の女王の城の白夜かな、有馬明人、抱き合うロダンの像も白夜かな、火を焚くや白夜の森のバラライカ、サーカスや白夜の空へ身を投げる。こちらは白夜で読まれた系統だと思います。山口清村の句はドイツに留学した時に白夜を体験したようなんですね。だいたい昭和2年から4年頃だと思いますので、かなり早い戦前の白夜体験だと思います。この森のホテルの白夜っていうのはちょっとしたこう無限性とか物語性を感じるんじゃないかと思います。それに対して、有馬明人にとっての白夜は数多い海外の旅程の一部としての客観的スケッチとでも言いましょうか。上から順に、スコットランド、デンマーク、シベリア、ウクライナでの作です。1句目の女王の城の句はですね、おそらく16世紀のスコットランドの女王メアリー・スチュアートではないかと思います。19年監禁されて44歳で処刑されてしまうという、悲劇の女王ですね。から3句目のバラライカ、これは共鳴胴って言いますかね、胴の部分が三角形のロシアの弦楽器です。私この句に省略されたこの祝祭風景って言いますかね、そこの開放感が非常に好きです。有馬明人の句って庶民の生活が白夜のもとにこう生き生きと的確に映し出されるんですね。これがいいところだと思います。世界中あちこちこう訪ね歩いていて、たまたまそこに訪ねた先が白夜であった、有馬明人の方は白夜と言ってますけどね、白夜であって、その客観的にそれを叙したというね、そんな作り方です。それに対して、次の句の方です。寝静みし白夜の屋根のコウノトリ、石原秀月。寝静みし白夜の屋根のコウノトリ、帆船にムンクの顔のある白夜、こっちは石原やつか、帆船にムンクの顔のある白夜、紫に白夜のことを火をたけり、湖の白夜を渡る風梅花、唇に白夜の蝶の着ていたり。こちらはですね、石原悦子の方の白夜っていうのはどっちかっていうと、一回生の、幻想的文芸的なロマンという趣が強いような気がします。こちらは白夜と呼んでいます。実は父親の石原秀月が実業家で俳人だったんですけれども、昭和36年70歳の時に世界一周の船旅をして北欧で白夜を体験しています。でこの句はデンマークのコペンハーゲンで読んだ作だそうです。でそれを意識してかどうかわからないんですけれども、石原悦子は昭和58年、64歳の時ですけれども、白夜の北欧の旅に思い切って出かけます。八塚曰く、清水の舞台から飛び降りる覚悟で出たって言ってるんですけどね、
その頃多分ご自分の俳句そのものが行き詰まっていたということもあったんだと思います。でここではこの帆船の句を取り上げてみたいと思いますけれども、帆船に文句の顔のある白夜、これは実際には、クリスチャン・ラーディックという豪華客船だったようですけれどもね、まあ、事実とそれから作品の上での風景というのは一致しなくて当然のことであります。この句でも、事実よりも創作された風景の方に指摘真実があるんじゃないかと思います。この句からは、白夜に包まれながら進んでいくにつれて、この帆船の船首像っていうんですかね、そこに次第にムンクの叫びのような像が見えてくる、船首像がだんだんムンク像に変貌していくようなそういう気配を感じます。まあ、薄暗い、白夜の海を進むほどに、ムンクの顔を掲げながらこの帆船は異界へと入り込んでいくような錯覚を与えます。八つかの白夜の情景っていうのは、先のドストエフスキーの白夜あるいはムンクの作品などを通してあらかじめ、文芸的に期待していて実際にも感じ取った、まあ、ある意味思い入れのある北欧の精神風景ではなかったかというふうに思います。また、北欧を旅している自分の、まあ、優秀の影を伴う内面風景でもあったに違いないと思います。まあ、他の3句も同様に、幻想性が強いのが特徴になります。で改めて整理しますと、石原八塚は白夜という季語を北欧の精神的陰りの象徴として用いて、自らの内面風景に重ねましたと。一方で有馬朗人の句には文化の息づく生活風景が覗けます。これも一つのロマンだと思います。実際の白夜は私自身は未経験未体験なんですけれども、まあ、いつかはぜひとも体験したいと思っている、まあ、ロマン的季語の一つです。それでまあ最後の第三部に入ります。ちょっとお疲れになってるかもしれません。私自身も時々閉じてますけどね、どうぞあと少しお付き合いください。次は、第三部です。故郷の季語を深めると題して、渡良瀬遊水地の足の焼き、まあ、これ現地では吉焼きというふうに呼んでますけれど、それをご紹介したいと思います。私の故郷は茨城県南西部の古河市というところです。でこのふるさとの片隅にこの渡良瀬遊水地があって、ここで昭和30年代頃から、毎年春になるとお彼岸の頃に吉焼きが行われてきました。でこの渡良瀬遊水地というのは実は、栃木県と群馬県と埼玉県と茨城県の4県にまたがる広大なもの、面積は全部で3300ヘクタールと、東京ドームが700個入る広さなんですね。で毎年この半分を焼くことになっていました。でこの吉焼きあるいは足の焼きを行う目的というのは、まあ、病虫害の駆除とかそれから湿地の環境保全生態系の維持、まあ、そんなものですね。で平成24年にラムサール条約の登録地になりました。まあ、地元では、足というのをね悪いというふうに通じるんでよしというふうに言い直して、まあ、それが最近なんか観光ブームと合わさってそう呼ばれることが多くなりました。それから一つだけ注意をしておくと、いわゆる足焼き足火というのはこれ伝統的に秋の季語なんですよね。だけど古河でやっているこの足の焼きというのは、まあ、春にやるもんですから足焼きという言葉あるいは足火という言葉を安易に使えないもんですから、私自身も読むときに、まあ、足の焼きとかね、足の伸びとかなんかいろいろ工夫して結構読んでますけれども、まあ、私が読んだ句をちょっとご紹介します。
肉感をそぎたる伸びの走りきり、肉感をそぎたる伸びの走りきり、たぶらかすごと足伸びのくねりきり、たぶらかすごと足伸びのくねりきり、足伸びを包むかげろうを走りきり、足伸びを包むかげろうを走りきり、足伸びを跳ねてかげろうを浮き上がる、足伸びを跳ねてかげろうを浮き上がる。足伸びというのはですね、実にさまざまな表情や様態を見せてくれます。見てて飽きることがないです。伸びをじっくり見ていると虚実が一体になって、言葉が内容に応じて一人でにこう整ってくる、そんなもんです。で、伸びがこう広がっていくにつれて、まず煙がもうもうとこう立つんですね。で、これが巨大な煙幕をなすかのように立ち上っていって、春の空までこう届く。で、やがて今度太陽の光も遮り始めて、辺り一帯が真っ暗になって、だんだん暗くなってきます。で、曇ってくると今度は同時に気温がどんどん下がっていきます。で、午後になると焼かれた足の灰も高々と舞い上がって近所に降るわけですね。で、空を流れていくんですけども、近所から苦情が来るように最近なったようですけども、で、ある年はですね、急にこう温度が下がって午後から雪が降り始めたんですね。で、これが非常に神秘的なね、原始的な風景に見えて、いまだに非常に印象深く残っています。で、私の四句そこに出してみましたけれども、一句目は、伸びがだんだんこう大きな炎に育っていって勢いよく走り始めると、なんか火そのものがですね、立ち上がって贅肉をそぎ落としたような姿に見えるんですね。で、それをそのまま読んだものです。で、二句目は、そうかと思うと時々こう炎がふーっとこう高く飛び上がったり、あるいはちょっとこうくねったりね、いかにもなんか人をたぶらかすように見えたりすることがあって、これもちょっと面白いなと思って読みました。それから3句目は、炎がこう勢いを増して一面に広がり始めると、これ多分地面からの蒸気のせいもあるんだと思うんですけれども、かげろうがこう伸びを包むように見えることがあるんですね。で、これも多少虚の部分を含んではいますけれども、実感に近い形で書いてあります。それから4句目は、さらに今度勢いが増してくると、足伸びのその穂と穂の間にかげろうがスーッと入り込んだような感じになる時がある。逆に言うと伸びが2つにちょっと分かれるように感じる時があって、そのことをそのまま読んでみました。実際に見ているといろいろ面白いね、観察ができるものです。で、そうは言いながら、実は、この広大な足伸びを、毎年追っていると、いつの間にかこんな句も湧き上がってくるようになりました。それがこの2句です。香毒を吸し足のを焼き起こす、香毒を吸し足のを焼き起こす、伸びに泣く香毒抜けきらぬ書類、伸びに泣く香毒抜けきらぬ書類。これはですね、もともとこの遊水池っていうのが、足尾香毒事件による香毒を沈殿させて無害化するために作られた、そういう遊水池だったんですね。で、強制排出村にさせられた谷中村の人たちが昔いたんですけど、そういう人たち、あるいは、その流域で香毒で亡くなった人、それから被害を受けて立ち去るを得なかった人たち、さらにそれらの人たちの無念の魂っていいますかね、そんなものにいつの間にか思いが至り始めたっていうことになります。で、実は百年公害って言われるこの足尾香毒事件については、恥ずかしいんですけど、古河に住んでいた時には実は知らなかったんです。で、これはどういうものかっていうと、かいつまんで言いますと、明治時代、約明治20年代から、栃木県の足尾銅山から、鉱毒が流れ出ていて、で、それが渡良瀬川を通じて古河の方へ流れてくるんですけれども、その流域、
あるいはその周辺で起きた鉱毒による日本で初めての公害事件だったんですね。で、実はこの調停が非常に難しくて成立したのが、成立して、銅山側の古川工業が加害責任を認めたのが昭和49年、割合最近のことだったんですね。そういうものが背景にあります。で、実は、この足尾銅山ですけれどね、石原八塚自身が昔この足尾銅山が悲惨な時にちょっと見に行ってたんです。で、この句ですけれども、野呂赤き谷沿いの町下げむる、野呂赤き谷沿いの町下げむる石原八塚、石原八塚が、この足尾を訪ねたのは私が生まれる3年前、私がまだおぎゃっていう3年前にも足尾銅山の方は銅山が非常に活発に動いていて、郊外も起き始めてたんですね。で、この石原八塚の句集の中に他にもたくさん句がありましてね、そこでは現場の労働者の生活とか、あるいは厳しい環境とか、そういうものが描かれています。ただ若い時に私この句読んだ時にまだその深刻さがね、自分自身の深刻なものがよくまだ分かってなかったっていうことだと思います。それで、私が大きくなってといいますか、この八塚の区から66年経ってから、ようやくこの足尾銅山跡を訪ねることができました。これを訪ねたのは旧松木村っていうところなんですけどね、ここも実はこの鉱毒事件によって廃村になったところです。鉱毒ガスとかあるいは酸性雨によってその近辺の山はハゲ山になって、かなり植林運動をしてね、少しずつ緑がよみがえってますけれども、まだまだハゲ山がところどころ見られて、アクセスは今でも徒歩です。で、いくつかのね、緑は少しずつ取り戻しつつあるものの、いくつかはまだハゲ山のままで、晩秋の光の中に枯星を消されたように岩肌を晒して、でそれが我々をまた大きく威圧してきた、そんな、感じ方をしました。それでこの句の、ハゲ山の晩秋アノニマス的異様という、ちょっと難しくなりましたけどね、ハゲ山の晩秋アノニマス的異様という、こういう句に至った。アノニマスっていうのはね、匿名のっていう意味ですけれども、こういう怪しい、比喩というのが飛び出してきたのはその時でした。こうやって、おかげさまでようやく最後までたどり着きましたけれども、私自身はこの足の焼きあるいは吉焼きという記号を、通して郷土の、歴史、自然観察の楽しさと同時にその土地の奥にある負の歴史をたどって、それへですね、それへと思いが深まっていって、さらにその源流へと遡る意識が生まれてきて、これもやはり足野というものがあって、その足野焼きというものがあって、その季語というものに対する、恩義とまで言いませんけどね、やはりありがたさを今つくづく思って、その大事さを、深く思っております。自分のふるさと、そこを根拠地にしながら、またより広やかな視野から、郷土への季語というものを深めていければいいなと思っております。これで実はおしまいなんですけどね、これで私の、話はおしまいです。ご清聴ありがとうございました。どうも皆さん、どうぞお元気で良い句をお作りください。失礼いたします。ご講演どうもありがとうございました。今井理事より終わりの挨拶をさせていただきます。さぬか先生、大変ありがとうございました。今回季語という、私と季語というテーマを先生が
季語を通して得られる具象と心象の淡いというふうなものをお示しいただいたように思います。我々もそれを一つ心に置きましてですね、これからも励んでいきたいと思います。先生どうもありがとうございました。以上をもちまして本日の講座を終了いたします。この講演は俳人協会ホームページで見ていただけますので、多くの方にご案内いただけましたが幸いでございます。またご意見ご感想も協会宛てにお聞かせくださいませ。ご視聴どうもありがとうございました。